自分の中で一番こう気に入ってるメディアはどこ？もしなんか、いや今ね、いや今はもうおそらくそう民放じゃねえから、スポナビとか今やっぱりマーケットっていうのは、ね、今ネットの世界はワールドだからさ、ここを対象にした映像っていうかビジネスにしていかないと、勝ち残れないよね。WW がもうそっちのビジネスになってるからね。それだよ、この日本国だけでもこう回ってるような、巡業だっても今この日本だけ回ってるような、ね、あれよりはアジア行ったりしてね、一旦ワールドワイドでスケールでかくなるもんね。このグッズなんかのロイヤリティも半端なくなるの。違うようになっちゃうもんね、じゃあもう山梨大使としても県民賞もあんまり意味がない、県民賞最近呼ばれないけど、でもそっちも やんなきゃいけないもんね、いろいろ。何を？県民賞もね。山梨に貢献してるよ。山梨ね。山梨大使としてね。山梨。お前みたいな、その茨城出身でもないのに、茨城大使で、そのちょっと詐欺的なことで、俺はリアル山梨出身だからね。俺もなんかフードアナリストでもやることみたいな。